はい、どうもこんにちは。今回はイオン限定のトミカをチェックしていきたいと思います。今回はね、毎度おなじみの世界の警察デザインの通常トミカと、あとね、トミカプレミアムも発売されました。それでは早速チェックしていきますが、よかったらね、チャンネル登録、高評価で応援よろしくお願いします。それではね、まず通常版から見ていきましょう。こちらですね、世界のね、警察デザイン仕様のものですね。イオンのナンバー76、トヨタカローラの、こちらね、シンガポール警察デザイン仕様です。シンガポール警察ね。パッケージはいつもおなじみのこういったやつですね。ではね、中見ていきましょう。はい、トヨタカローラのね、シンガポール警察デザイン仕様です。はい、白いボディに青とね、赤がね、効いてるデザインですね。はい、なかなかね、おしゃれな感じですよね。横にはポリス文字と、これは警察のマークでしょうかね。で、こういったね、ラインのデザインになってますね。で、正面見るとこんな感じでね、カローラ、こちらはまあ、もう、シルバーでね、ライトの部分は塗り分けされてます。で、カローラのマークとかね、しっかり入ってます。はい、こんな感じで。なかなかね、日本の警察のね、カラーとは全然違って、明るめですよね。なんか、黒じゃないのはね、明るい感じがします。で、タイヤオイルは通常タイプ、メッキのホイールですね。こちらもポリスの文字と警察のマーク。そして後ろですね、こんな感じになってます。テールレンズね、赤で塗り分けされてます。そしてね、ここね、ちょっと見にくいですけど、カローラ、多分ツーリングって書かれてるんですかね。そして真ん中にはトヨタのエンブレムとなってます。はい、こんな感じで、あとボンネットですね、青いラインが入ってまして、真ん中にポリース。で、こちらね、上は赤と青のね、パトランプというかね、ついてます。で、ピンアンテナとか、ギアスポイラー。はい、こんな感じで。中のね、内装は黒い成形色だと思われます。一応右ハンドル仕様になってますね。で、シートも一応、ちゃんとね、なんか造形されてる感じがします。暗くてね、なかなか中がね、ちょっと見にくいんですけどね。そして、サスペンションのね、アクションついてます。はい。そして、タイヤもね、しっかり回ります。で、さっきね、ちょっと、シンガポールでね、カローラってどんな感じなのかなと思って、ちょっとね、ググったんですけどね、ちょっとね、驚きました。シンガポールでね、カローラ買おうと思ったら、普通のカローラね、1000万円ぐらいするらしいです。めちゃめちゃ高級車。で、なんかね、日本車を買うこと自体が非常に高くて、だいたい、まあ、日本で買う金額の、まあ、3、4倍ぐらいね、シンガポールで日本車買おうと思うと、するらしいです。すごいですね。カローラが1000万って、ね、超高級車ですよね。日本だと1000万だとかなり、ね、いい車買えると思うんですけど、はい、ね、そんな1000万円するカローラのパトカー、ね、なかなか実際使われてるのかね、ちょっと分かんないですけどね、使われてたとすればかなり高級車をパトカーに使ってますね。はい、そんな感じです。ね、なかなかデザインね、結構ね、このカラーリングがね、綺麗でね、いい感じですね。あ、そうそう。あとね、車種面ね、見ときましょう。こんな感じですね。フロント側から、リア側。結構ね、しっかりとね、造形されてますよね。ね、はい、こちら。こんな感じですね。2019年の方ですかね。63分の1スケールと書かれてます。はい。ね、なかなかかっこいいカローラのね、パトカーでした。はい。そして次ね、トミカプレミアム行きましょう。はい。それではね、こちらですね。トミカプレミアムですよ。ね、イオンのやつですね。59分の1スケールで、トヨタ 2000GT ですね。こちら車はね。で、パッケージにね、こんな感じです。ちょっと違いますよね。普通だとここ、ちょっと斜め後ろからのね、写真が入ってたりとか、ここになんかギミックが書いてあったりとかするんですけどね。はい、ね、こういった感じでこの、まあ、トミカプレミアム のキャッチコピーというかね、書かれてますね。大人のためのトミカシリーズですということで、でこちらは、ちょっとね、当日買いに行けなかったんでね、数日後に買いに行ったらラスト1台で、ね、なんとかね手に 入りました。プレミアム人気だったのかな。まだ通常のね、さっきの警察の車両の方はね、まだ何台かあったんですけどね。はい、行きましょう。よいしょ。
はい、こちらですね。一応ね、保護のね、台紙が入ってました。はい、トヨタの 2000GT ですね。まあなんか、言っちゃなんですけど、イオン、まあ、イオンのトミカプレミアムということですけど、まあ、車自体はね、なんか普通ですよね。はい、こちらこんな感じになってます。ね、トヨタ 2000GT ね、かっこいいですよね。今見てももう、ほんとこのデザイン自体はね、かっこいいです。でタイヤホイール、こんな感じで、ね。まあ、プレミアムね、いいですよね。そして正面、こんな感じで、ね、ライト部分、クリアパーツが入ってますしね。この辺りの造形もね、ちょっと細かい気がしますね。通常のトミカのね、2000GT よりもね。ここもオレンジに塗り分けされてます。ここはね、あの塗装ですね。はい、こんな感じで。ドア開きますね、はい。こちら、どうでしょうね。中、見えますかね。成形色ね、黒い成形色ですね、はい。シートなんかもね、結構細かくね、造形されてるのが確認できます。そして後ろね、この辺りね、赤く塗り分けされてます、ね、細かいですね、かっこいい、ね、この独特のね、テールのね、デザインもすごいですね。もうこれ以外にはないですよ、日本の車だとこういった感じのね。そして助手席側ですね、こんな感じで、ちょっとね、こうこの角度だとちょっと見やすいでしょうかね。ちゃんと横にこう線の入ったようなねデザインになってます。ちょっとクラシックなね感じですよね。でボンネットから、まあ、ガラスね結構透明度は高いです。するとちょっと汚れてましたね。はい、でここもねちゃんとプレスライン入ってますしね、こういった感じでめっちゃかっこいいです。そしてシャーシ面、はい、フロント側からセンター、そしてリア側ですね。結構ね、しっかりとこのアーム類とかもね、造形されてますね。スケール59分の1、2017年の型ですかね。で、サスペンション。一応ね、サスペンションついてますね、これね。でタイヤもしっかりとよく回ります。はい、ということでね、今回ね、こちらトミカプレミアムのイオン仕様のやつですね。はい、思ったよりね、警察仕様とかね、そういうのじゃなくてね、非常に普通な感じのね、モデルだったんで、ちょっとびっくりしましたけどね。はい、こんな感じで、めちゃくちゃかっこよかったです。はい、ということで、今回はイオンのオリジナルトミカですね、ナンバー76トヨタカローラシンガポール警察デザイン仕様と、トミカプレミアムのトヨタ 2000GT をチェックしました。このね、イオンのトミカシリーズもね、また新しいものがね、手に入りましたね、ご紹介していきますので、ぜひね、チャンネル登録、高評価、コメントのお待ちしております。今回も最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。